この大雨の中、傘もささずにあんなところにいるなんて一体どういうことだ。俺はなんだか嫌な予感がして、川岸へと近づきずぶ濡れの女性に声をかけた。どうしたんですか？こんな大雨の中、傘もささずにこんなところにいたら風邪ひきますよ。すると女性が驚いて振り返った。俺は気にせず話し続けた。それに川の流れも速くなっているから危ないですし。女性はスーツを着ていたのだが、暗い中でもわかるほどびしょ濡れ状態だった。顔は細かいところは見えないが、なんとなく目鼻立ちが整っているのは分かった。女性はこちらをじっと見た後、放っておいてくださいと言った。私のことは気にしなくていいですから。いや、でもさっきも言いましたが、こんなところにいたら危ないですよ。雨で川岸はぬかるんでいるし、万が一足を滑らせて川に落ちてしまったら大事だ。大丈夫ですから。気にしないでください。その時、彼女が足を滑らせて川に落ちそうになった。キャ。俺は矢吹正人、26歳の会社員。大学卒業後に一般企業に就職して営業マンとして働いている。俺はもう4年目になるのだが、同期たちの中で一番営業成績が悪い。昇進をし始める同期もいるのに、俺は毎年新入社員たちとどべ争い状態。もともと目立たないタイプの上、容姿も性格もパッとしない俺は、仕事ができない平社員として周囲に認知されていた。上司からはノルマに関して毎月のように叱られるし、後輩からは尊敬されるどころかバカにされる始末。俺はこの会社にいるべきなんだろうかと、毎日自問自答する日々だった。でも、俺には辞める勇気もなかった。そんなある日、俺は営業部長に呼び出された。矢吹くん、ちょっと来てくれ。はい。一体どんなことで怒られるんだろうと怯えながら、部長のもとへ向かう。部長、お呼びでしょうか。部長は書類を手に取ると眉間にシワを寄せた。ああ、これは営業成績に関するいつもの小言か。憂鬱な気分で部長の話を聞く。矢吹くん、君は自分の状況を分かっているのか？営業成績が悪いってことですよね。なぜ悪いのか自分で理解しているのか？推しが弱いからでしょうか。それもあるかもしれないな。他には思い当たることはあるか？それがわからないのでは、この仕事を続けても意味がないのかもしれないな。部長はそう言ってため息をつく。同期の連中が出世していくのを見て、悔しくはないのか？しかも君の同期といえば、年間で歴代最高記録の契約数を誇る人もいるし、他にも早くに昇進している人もいる。そんな同期のトップ営業マンたちを見て、何も感じないのか？部長の説教が始まると、社内はシーンと静まり返り、我関せずといった顔でみんな自分の仕事に集中する。俺はただひたすら頭を下げて平謝りするしかできなかった。今日呼んだのは、ただ怒るだけじゃない。君には今度本社の優秀な営業マンについていき、営業の何たるかを教わってもらうことにしたよ。いいな。来週の月曜は本社に行くんだぞ。俺はまさかの事態に驚いてしまった。本社の優秀な人間に営業のことを教わる。まるで新入社員が受ける教育みたいだ。こんな恥ずかしめを受けることになるなんて。しかもこの会社の本社は、ここから車で3時間ほどかかる場所にある。一応本州にあるんだが、郊外なので都心からは遠いのだ。2日後、俺は憂鬱な気分のまま、朝早くから車を走らせて本社へと向かった。なんでこんなことに。でも部長の命令には逆らえない。数時間後、俺は本社に到着し受付の人に名前を告げる。案内されたのは社内のとあるデスク。そこには、篠田という本社の中でもかなり優秀だと評判の社員が座っていた。はじめまして。矢吹と言います。ああ、君が矢吹くんか。私は篠田です。どうぞよろしく。篠田さんは俺より3歳上なのだが、とても風格があり仕事ができて落ち着いている人という印象を受けた。
それじゃあ行きましょうか。篠田さんについていき営業に回る。俺のことは何と説明を受けているのだろうか。入社4年目にして成績が上がらないから勉強をし直すために来たと言われているのだろうか。だとしたら相当に恥ずかしい。そんな風に思っていたが、篠田さんは何も言ってこなかった。もしかしたらあまり俺のことに興味ないというか、どうでもいいんだろうな。俺がいようがいまいが、いつも通りの仕事をする。そういった印象を受けた。今日はこのエリアから攻めますか？はい。篠田さんは住宅街に足を踏み入れて、一軒一軒回っていった。俺たちが売っているのは自社のウォーターサーバーだ。天然の美味しいお水がいつでも飲めるということで宣伝している。大型スーパーなどの展示で売り出すこともあるが、俺たちは直接消費者の家に出向いて営業をすることも多い。こんにちは。いきなりすいません。私、〇〇という会社に勤めてるものなのですが。ああ、セールスならお断りだよ。いえ、ちょっとお聞きしたいことがありまして。え？この辺にガソリンスタンドってありませんか？ちょっとガソリンがギリギリでして。なんだ、そういうことか。そこを右に曲がって広い道路に出たら目立つ場所にあるよ。ご親切に教えていただき、ありがとうございます。これ、よかったらお礼にどうぞ。うん。なんだい？これは？弊社で販売しているペットボトルのお水でして、お気に召していただいたお客様の中には、専用のウォーターサーバーを契約される方もいます。そうするとスーパーなどで買うよりも安く、美味しいお水が飲めるんですよ。へえ、そうなんだ。もしよかったら名刺とパンフレットを渡しておきますので、ご興味がありましたらいつでもご連絡ください。ああ、わかったよ。お水ありがとね。さっきまでセールスはお断りだよ。と言っていた人が、興味を持ってさらにはお礼まで言っている。今すぐ契約に至ったわけではないが、篠田さんの営業テクニックを目の当たりにして、俺は驚いた。すごいですね。あのお客さん、ウォーターサーバーに興味を持っていましたね。そうだね。それじゃあ次はこのお家に行こう。あれ？すぐ隣の家に行くんじゃないんですか？ここの家はね、さっきの人の家と交流があるみたいなんだ。どうしてそんなことがわかるんですか？定期的に日中にこの辺に車を出して偵察に来ているからね。同じ幼稚園の子を持つママ友さん同士とか、ゴミ出しをする際に見かけると世間話を始めるご近所さん。同じ区域にいても微妙にコミュニティは分かれているからね。自分とつながりのある人がうちの商品を利用していると知ったら興味も湧くだろう。確かに。そして篠田さんは先ほどガソリンスタンドの場所を聞いた人と交流のある方の家を訪ねた。最初は当たり前のようにセールスはお断りと門前払いを食らいそうになったが、この辺の人たちはみんな優しいですよね。さっきは近くに住んでいる〇〇さんに親切にしてもらいましてと篠田さんが言うと、あの〇〇さんのことかいと警戒を解いてくれた。そして篠田さんはその方にもペットボトルの水とパンフレットと名刺を渡して爽やかに挨拶をして去っていった。篠田さん、すごいですね。そこまで調査して作戦を練って営業に回っていたなんて。俺なんてただ闇雲に回っていただけで。篠田さんは俺の話を黙って聞きながら本社に戻るため車を運転していた。そして本社に着くと、それじゃあお疲れ様と言った。もう終わりですか？まだ何かあるの？いや、部長には篠田さんについて回ってこいって言われてて、本社に戻ってから仕事について何か指導があるのかと。俺がそう言うと篠田さんはふっと笑った。だって俺が営業している姿は見ただろう。それが全てだよ。俺はいまいち理解できなかった。篠田さんはそんな俺の顔を見て軽くため息をついた。俺は人の懐に入る方法を模索してそれを磨いていったんだ。
もともとどんな人とも仲良くなれる自信があったんだけど、それを武器にしていったんだ。俺から教えられることはここまでだよ。それじゃあもう遅いから夜道の運転気をつけてね。そう言って篠田さんは会社の中に入っていってしまった。俺は一人ポツンと取り残された状態で、仕方なく自分が運転してきた車に乗り込んだ。篠田さんが言いたいことって一体何だったんだろうか。俺はそう思いながら車を走らせて家に帰ることに。するとなんと途中で車のガソリンが切れそうな状態に。マジかよ。この辺にガソリンスタンドはないし。くそ、久しぶりに運転したからガソリンを入れるのを忘れてた。俺は近くの広めの公園の駐車場に止めて、とりあえずベンチに腰掛けた。自販機でコーヒーを買って一息つく。ふう、俺ってやっぱりこの仕事向いてないのかな。そうつぶやいていると、ポツポツと雨が降り出した。雨かよ。軽い雨なら気にしないのだが、雨足はどんどん強まっていった。うわ、これ台風レベルだろ。風も強くなっていって、俺はベンチから立ち上がった。そしてとりあえず車の中に戻ろうとしたところ、そこから見えていた河川敷の川縁に一人の女性がずぶ濡れで川の前に立っているのが見えた。この大雨の中、傘もささずにあんなところにいるなんて、一体どういうことだ。俺はなんだか嫌な予感がして、川岸へと近づきずぶ濡れの女性に声をかけた。どうしたんですか？こんな大雨の中、傘もささずにこんなところにいたら風邪ひきますよ。すると女性が驚いて振り返った。俺は気にせず話し続けた。それに、川の流れも速くなっているから危ないですし。女性はスーツを着ていたのだが、暗い中でもわかるほどびしょ濡れ状態だった。顔は細かいところは見えないが、なんとなく目鼻立ちが整っているのは分かった。女性はこちらをじっと見た後、放っておいてください、と言った。私のことは気にしなくていいですから。いや、でもさっきも言いましたが、こんなところにいたら危ないですよ。雨で川岸はぬかるんでいるし、万が一足を滑らせて川に落ちてしまったら大事だ。大丈夫ですから。気にしないでください。その時、彼女が足を滑らせて川に落ちそうになった。キャ。俺は彼女の腕を掴んで自分の方に引き寄せた。絶対に彼女を川に落としてたまるか。そう思い、力を入れて引っ張った。彼女はなんとか足を地面に着地させて川に落ちずに済んだ。だから言ったじゃないですか。危ないって。女性はその場にへたり込んでうつむいている。すみません。ご迷惑をおかけして。いや、こちらこそきつく言ってしまいすみません。そんなところに膝をついたら汚れてしまいますよ。俺は彼女に手を差し伸べた。彼女は黙って俺の手を握った。きっと何かとても辛いことがあったんだろう。俺は彼女を刺激しないようにしながらこちらに引き寄せる。とにかく雨宿りをしないと。俺は自分の車まで彼女を連れて行き、とりあえず中に座ってもらった。俺は車の中にあったカッパを着て、彼女にはタオルを渡して車から降りた。とりあえず俺は外にいるので、濡れた服を拭いてください。そう言って彼女が服を拭き終わるのを待った。彼女を無事に保護したものの、これからどうしようか。車のガソリンがないし、彼女のことも心配だし、早くこの通り雨のような雨が止んでほしいと思いながら、車の外にいると、車の窓が開いた。車の中に入ってください。別に警戒はしていないので、服も拭き終わりましたし。彼女がそう言ってくれたので、俺はありがとうございますと言って車の中に入った。どうして助けてくれたんですか？彼女は助手席でこちらを見つめる。自分自身でもなぜここまで必死になるのかよくわからなかった。いや、だってなんか辛そうにしてたからつい。そんなに私辛そうにしてましたか？俺は言葉に詰まった。でも正直に言うことにした。はい。なんなら川に飛び込みそうなほどに。そうですか。彼女はうつむいて落ち込んでいた。
何かあったんですか？俺は踏み込んでいいのか迷いながらも聞いてみた。すると女性は、実は、と話をし始めようとした。その時、俺は思いっきりくしゃみをしてしまった。すいません。彼女は少し笑い、すいません。私を助けたばかりに風邪をひいてしまいましたよね。と言った。いや、大丈夫です。近くにドラッグストアもありますし、温かいものが飲みたかったら車を走らせればカフェも。実は、今ちょうどガソリンが切れてまして、家に帰れなくて、それでどうしようかと考えていたら大雨が降って。そうだったんですか。それじゃあ私のアパートに来ますか？すぐ近くなので。そのままにしていたら風邪ひいちゃいますし、話の続きも聞いてほしいし。俺は彼女に誘われるままアパートに立ち寄る流れになった。冴えない俺は女性の部屋に入るのは初めてだ。どぎまぎしつつ玄関で靴を脱ぐと彼女はタンスからバスタオルも出してこちらへ差し出してくれた。ありがとうございます。俺が緊張しつつ濡れた体を拭いていると彼女は台所に立ってお湯を沸かし始めた。室内をちらっと眺めてみるとタンスの上に写真立てが飾ってあった。ここからだと顔はよく見えないが男女のツーショットだと分かった。恋人だろうか。そんなことを考えていると彼女がお茶を持ってきてくれた。俺は促されるままダイニングテーブルの椅子に座った。すみません。ありがとうございます。女性は俺の正面に座った。明るい場所で真正面に彼女の顔を見るとびっくりするほど綺麗だった。俺は余計に緊張したが、とりあえず話を振って緊張を紛らわせようとした。どうしてあんなに落ち込んでいたんですか？俺が尋ねると彼女は少しずつ話し始めた。実は4年前に大事な弟を亡くしてしまって。女性は悲しそうに微笑むと写真立てを手に取って見せてくれた。この写真は4歳下の私の弟なんです。俺が恋人だと思ったのはどうやら彼女の弟だったらしい。間近で写真を眺めてみると外見と雰囲気が彼女に売り二つだった。弟さんはどうして？癌で亡くなりました。念願の就職先も決まってこれからだっていう時に。彼女の話を聞いてみると弟さんは俺と同い年だったことが分かった。そうだったんですね。私たち兄弟は早くに両親を亡くしてお互いしか身寄りがありませんでした。私はいろいろな職場を転々としましたが、あの子のためならどんな仕事でも頑張れたんです。彼女は高校を卒業してから就職して必死に弟さんとの生活を守っていったそうだ。両親が残してくれた遺産は弟の大学の学費に充てました。弟はそのことに責任を感じ、絶対に俺が就職してから姉ちゃんに恩返しするからって言っていました。だけどそれが叶う前に病気になって。そう言って涙を流す彼女。最愛の弟さんを失った悲しみを未だに乗り越えられないようだ。俺は彼女の話を聞いて同じく涙が出てしまった。どうして？すいません。俺関係ないのに。あなたの苦労とか弟さんがせっかくこれから恩返しをしようと意気込んでいたのに病気になってしまった絶望感とか想像していたらなんだかとても悲しくなってしまって涙が溢れてきてしまって。彼女は目を丸くして俺を見ていた。そしてその後優しく微笑んだ。お名前を教えてもらえませんか？まだ言ってなかったですね。矢吹正人と言います。私は山下舞と言います。矢吹さん、ありがとうございます。あなたにお話を聞いていただけてとても心が軽くなりました。矢吹さんと話しているととても落ち着きますね。そうですか。でも俺は仕事もできないしこれといった取り柄もないですし。俺がそう言うと山下さんが口を尖らせた。何言ってるんですか？私がさっき言ったことちゃんと聞いてましたか？人の話をじっくりゆっくりと聞いてくれるところや
一緒にいて落ち着かせられるところは十分な取り柄じゃないですか。それは自覚するべきですよ。すいません。山下さんはまるで俺の姉のような感じで叱ってきたので、思わず恐縮してしまった。それで、お仕事は何をされてるんですか？さっき仕事もできないと、ネガティブなことを言っていましたが。俺は山下さんに自分の仕事について話した。なるほど。営業なのに全く契約が結べないと。はい。同期はみんな昇進し、後輩にも追い抜かれる日々で、いつの間にか俺の人生相談になっていたことに気づきながらも、俺は相談をやめられなかった。それはあなたが自分の強みを全く出していないからね。あなたの強みはその聞き上手なところよ。聞き上手。だって考えてもみてよ。私は弟を亡くして悲しんでいるという辛いパーソナルな話を自然と話させたんだから。あなたには営業の力があると思うわよ。自分の強みを伸ばすことを考えるのが成果を上げる近道なんじゃないかしら。俺はその言葉にハッとした。きっと篠田さんが言ってくれたことも同じなのだろう。ありがとうございます。なんかずっとモヤモヤしていたものが晴れました。俺がそう言うと山下さんはまた優しく微笑んでくれた。今はとてもいい顔をしているわよ。私を川岸で助けてくれた時みたいに。ちょうど雨が上がったので、俺は山下さんにお礼を言って家を後にした。そしてロードサービスを呼んで車のガソリンを供給してもらい、無事に家に帰ることができた。翌日、俺は自分の職場に出勤した。矢吹くん、篠田くんの元で何か見つけることはできたかな？はい。そうか。これからすぐ外回りに行ってもらうが大丈夫か？はい。行ってきます。俺が元気に返事をしたので部長は驚いていた。俺は自分の強みであるじっくり人の話を聞くことを武器にすることにした。篠田さんのようにすぐに相手の懐に入ることはできないので、何度も足を運んでこちらの誠意を分かってもらい、少しずつ距離を縮めていく。俺の勝負はそれからだ。今後長く付き合うことを想定していろんなお話をする。するとみんな自分の話をしてくれて俺に心を開いてくれる。それが俺の強みだ。そのため時間はかかるが、確実に一件一件契約が結ばれていった。そして気がつくと、俺はかなりの業績を残すことができるようになっていた。ある日、部長が俺を呼び出した。矢吹くん、ついに見つけたようだな。君の強みを。はい。あの時、篠田さんのもとに送ってくれてありがとうございました。まあ、実際に俺を変えてくれたのは山下さんの言葉だったが、部長があの出張を俺に命じなかったら、俺は何も変わらずに会社を去っていただろうん、いい目をしている。この調子で頼むよ。俺が業績を伸ばし始めたことで、周りの俺を見る目も変わっていった。だが俺はそんなことは関係なく、この仕事が楽しくなっていた。そして仕事が充実したことに加えてプライベートにも変化が。ただいま。あ、おかえりマサト。今日のお仕事はどうだった？契約をしてくれたお客さんがいたよ。じっくり長くアプローチしてきた甲斐があったよ。だから言ったでしょ。マサトには営業の才能があるって。舞さんのおかげだよ。それよりお腹すいたよ。わかったわ。今準備するからさっさと着替えてきて。俺は自分に今訪れている幸せを大事にしながら楽しく生きていこうと思う。ご視聴いただきありがとうございます。本日の物語はいかがでしたか？チャンネル登録よろしくお願いいたします。では次の物語でお会いしましょう。